中井ゆりです。新井ひとみです。山部美優です。東京自主流です。この動画では結成10年目になる東京自主流がさらなる成長と新たなファンの方を獲得するためにさまざまな企画に挑戦していきます。今回はみんなが避けて通ってきた、はい、あの萌えに全振りした企画やりまーす。あまりなかなか女子流があんまやってこなかった、うん、萌えキュンシチュエーション。本当に本当に思ってる？いや、なんか違うんですよ、ね、これ聞いてください。企画プレゼンって私たちがやりたいってことだけではなくて、うん、皆さんが見たいって思うことも大事だと思うんですよね。まあそうですね。ほら、こういう歌だ。YouTube さ、友達見てくれてるのめっちゃ恥ずかしいんだけど。萌えなんてキュンだ。声、あのキュンと萌え戻ってるから、ね、告白ってさ、何気に一番難しいよね。ね、皆さん告白してます？最近何の話告白なんてそんなこんにちはさようならのテンションで言うものじゃないじゃん。違う、愛してる、 I love you みたいな、そういうことじゃん。そんなのと重くない？萌えが弱いって女子流は言ったじゃん、うん、だから今日はそれを強化していくの、この時間で、うん、はい、設定が置かれてます。いやいやいや、それが一番怖いんだって。設定がね、だって設定だって無茶な設定あるかもしれないじゃん。もうドキドキする。これね、まず一つ目の設定はバレンタインの日放課後幼馴染の同級生にこの設定でやっていただくのは、わかりやすい。いいじゃん、メイ。やそう。これはもう得意中の得意なんじゃないの？いや、だってもう学校生活何年前よっていう。いや、思い出して思い出して。遡って。メイティに当たったのに、なんかめっちゃドキドキしてる。わかる。わかる。当たってないのにドキドキするよね。当たってないのにドキドキしてる。いや、もうメイはもう多分。今遡ってます。え、これだってあれか。別に実体験じゃないからね、これ。手たらもう一回やらなきゃいけないんでしょ。そうなんです。ちょっとね、メイも聞いててね。ちょっと言い忘れてた。相手の方。この真正面で。めっちゃ吐き出してる。落ち着いてください。落ち着いてください。緊張する人も。全然ユリの話聞いてくれない。発作が起きちゃうもん。じゃあ庄司メイちゃんでバレンタインの日放課後幼馴染の同級生にどうぞ。ねえねえ。今日さ、何の日か知ってる？え？あ、今日ね、まあ、今日体育の日だったけど、そう、体育でね、ドッジボールの日だったけども、そうじゃないじゃん？え？違うよ！今日は、だって、2月14日。わかんない？え、わかんないの？今日はね、実はバレンタインデーということでチョコ作ってきたの。なんかさ、ずっと小さい頃から一緒だったからなんか恥ずかしくてあんまり言えないなみたいな感じだったんだけど、今年はちゃんと言おうと思って。好きです。カットカットカット。最後のミューみたいな。なんだそれ。最後のミューってちゃんとストーリーも作り込んでいいなと思ったら、うんってふざけるなよ。大人なしに向かってうんってそれ何？あ、最初体育の日って言ったのはびっくりした。そう、あのね、違うの、体育の授業がある日って。
ていうこと。でも体育の日って本当にあったなと思って。まあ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 、でもいいんじゃないでしょうかね。今この部屋30度ぐらい30度ぐらいじゃない、もう20暑っ何度ぐらいですよ。好きです。では次行きたいと思います。あ、怖い。あそこに立つの今怖いもん、ね、すっごい、うん、あ、もうドキドキする、本当にね。はい、じゃあ行きますよ、うん、これいつも電車で一緒になる気になるあいつに今日こそはです。あ、こっちが設定です。難しいな。気になるあいつに、アタックするのがやだね、みゆいや、言っちゃうと難しいじゃん。やばい。ちょっと年齢上がる、ちょっとだけ上がる感じがするね。え、でも高校生のとかのイメージとか結構今中学生ぐらいでやってたから若返りすぎじゃない。今日小中学生のイメージでやってたから。え、どうしよう。みゆが考えてますよ。いや、なんかそう、でもそんな長くなくていいよね。もちろんだ よ、 いいよ、ね、じゃあ山部みゆちゃんで、いつも電車で一緒になる気になるあいつに今日こそは。いつも朝この電車一緒ですよね。なんか初めて見た時からすごい一目惚れしてずっと好きだったんですけど、これから朝一緒に私と通いませんか。はい、おー、通いたいかもしれない。行き先違っても通っていいですか。それもう逆方向でも通う、うん、やだ、こんなんでいいってことだよね。そんな、そんなんで十分だったよ。もうなんか口から出そう、心臓。みゆ自分が思うよりすごいグッと来てたよ、こちらじゃ。ナチュラル萌えみたいな。あ、そう、ナチュラル萌え、ナチュ萌え、ナチュ萌え。何ナチュ萌え。次、恥ずかしいから次行きましょう、次行きましょう。あ、よかったですね。これから朝、一緒に私と通いませんか。じゃあ次のシチュエーションは、お、これがいいな、部活の先輩に。お、ねえ、怖いよね、怖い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 。はい、すっごい悔しがってるよ。これが良かった。なんか、うん。私も若返んなきゃいけないのね、その設定的には。そうだね、なんかこう、そう、遡ってシチュエーションとか妄想し始めなきゃいけないから、ちょっと、うん、ちょっと考えるわ。うん。よし、行く。おお、早っ。早っ。まあ、中江ちゃんの演技力は抜群なので。ねえ、もうやめてよ。期待してます。先輩に振り向いてもらうぞ。では、中江ゆりちゃんが、部活の先輩に告白。どうぞ。先輩、朝練お疲れ様です。え？あ、本当は私、早く来る時間じゃないんですけど、なんかいつも先輩朝早くに一人で練習してるじゃないですか。だからそれ見てて、あっちの方から、あ、見ててっていうか、あのあの見ててっていうか、応援したいな、応援したいのじゃない、一緒に応援しててもいいかなと思って、実は見てたんですけど、今日はちょっといても立ってもいられなくて来ちゃったんですけど、あの先輩、最近彼女と別れたんですよね。ごめんなさい、こんなこと聞いちゃって。でも私もうその先輩の彼女と付き合う前からずっと先輩のこと見てて、だからなんていうか、その前の彼女より私の方が先輩のこと考えてるというか、私の方が先輩のことずっと見てたっていうか、こんな時に言うのもすごい申し訳ないんですけど、私ずっと先輩のこと好きでした。付き合ってください。終わりー。いやー、何やねん。はい、終わりです。なんか、あ、
いやみたいなそうあれがちょいちょい出てきたよね。ちょいちょいちょい2、3回出てきた。そういっぱい出してみたんですけど、でもなんかリアルだったと思う。いやそういうこうリアルをね追求してみました。ありがとうございました。さすがですわ。いやでも迷ったの。なんかそうやってか可愛らしくコソコソするか、うん、ちょっと生意気な後輩をやるか。あーあーそっちも見てみたかったな。なのでそれ次回見たいということで私ずっと先輩のこと好きでした。付き合ってください。では、はい、ラストひとみさんですね。はい、ひとみ？コンビニでバイト中いつも来てくれるお客さんにおーめっちゃ難しいじゃんこれ。めっちゃ難しいの最後に来たね。バイト中に告白ってこと？ってことだね。バイト中にか。バイトリーダーに怒られそうじゃない？なんかおめでとうって言って、そう今じゃないでしょって言ってコンビニでバイト中なんですよ。でも常連さんだからある程度は仲良くなってる、うん、そうそう、ああみたいな、いつもありがとうみたいなぐらいのテンション、うん、あ今日も塩おにぎり食べるんだ、うん、みたいな。かわいいな。かわいいな。ではひとみさんは準備の方大丈夫ですか？ドキドキする、はい、あドキドキするんですね。では新井ひとみさんでコンビニでバイト中いつも来てくれるお客さんにどうぞ、うん、ピッピッ。ありがとうございました。あ、今日も来てくれたんですか？ありがとうございます。あ、しかもいつも同じ商品ですね。チョコレートとあとはカフェラテ。私いつも休憩中チョコレートとカフェラテ絶対の頼むんですよ。そう、なんか運命感じちゃう。あ、もしかして私のこと好きですか？好きでしょ。やだやだ。いや、ちょっとちょっと、じゃ先生、先生いいですか？先生いいですか？はいはい、私のこと好きでしょって言った？好きですか？あ、好きでしょ。あー、そのパターンで攻めましたか。いや違う、今までのさ、うん、パターンだとやっぱ私が実は好きでしたとか、うん、ちょっと気になってたんですよねって感じな、うん、だったのっていうスタイルだったの、うん、でもちょっとここに来てラストに来てここまで来て瞳が新しい変化球、うん、ちょっと上からみたいな、うん、新しい変化球を言ったんですよ、うん、好き、ま、私のこともしかして好きですかって言われたら、うん、勘違いになっちゃう。もうなんか好きなのバレた。別に好きでもないけどあれ好きかもみたいな。しかもカフェラテとチョコレート同じものを食べてるしみたいなね、うん、どっかから見てるでしょみたいな。あー私が食べてるのっていうか、ちょっと怖いな。私のこと好きですか？好きでしょ。というわけでね、ちょっと今回は女子流が全力で萌にね全振りしてみた企画でした。もう一回限りで終わりにしたい。あ、一回限り萌は。じゃあもう今日はもしかしたら一夜限りの、ね、特別な萌え全振りだったかもしれないってぐらいレアなね、はい、回だったってことですよね。いやです。ドキドキした、はい、ドキドキした ね。今日はまあいろんな設定があったりとかしたじゃないですか、うん、まあ、コンビニだったりとか部活の先輩バレンタインとか電車でとかあったと思うんですけど、皆さんがあこういうシチュエーションで告白してほしいなとか、うん、されたらいいなっていう、うん、お好きなシチュエーション、気になるシチュエーションがあったら、うん、ぜひねコメントに、コメントにそれがもし殺到したらやっぱちょっと考えようかなと思うんですけど、まあ、やっちゃおうかな。でももしかしたらさ今回はさ学校系が多かったじゃん、うん、だからなんか社会人になって会社系とかもシュニシュニみたいな。シュニそれではまた次の動画でお会いしましょう。以上東京シミでした。見てくれてありがとう。この動画が面白かったらいいねボタンを、そしてチャンネル登録もよろしくね。 Twitter や Instagram もやってます。